2番線を列車が通過いたします。危ないですから黄色い線までお下がりください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく2番線を列車が通過いたします。危ないですから黄色い線までお下がりください。